はい、皆さんこんにちは、エリンです。今日はですね、ものすごく天気がいいので、このですね、青空の下で、動画を撮ってみてます。4月ということですね、新学期、そしてこれからですね、留学する中高生たくさん、いると思うので、今日むっちゃ噛むんですけど、いると思うので、その中高生ですね、これから留学する、高校留学するという中高生に向けて、動画をですね、撮っていきたいと思います。噛み噛みですけど許してください。今日はそういう日です。はい、これからですね、留学する皆さんの中には、もうドキドキしてるとか、あと1週間でもう渡航だから、もう準備があたふたしてるとか、もうワクワクって人いろいろいると思うんですけど、そんな皆さんに、お届けしたい言葉が一つだけあります。それが何かって言いますと、完璧を求めすぎなくていいんだよということです。まあ留学生活してるとですね、結構完璧を求めすぎてしまって留学生が多いなって、私も自分の留学経験も通してですし、あと今までですね、たくさんの中高生と関わってきてですね、すごくそれを思います。なんかね、完璧主義ってすごくいいんですよ。出来上がりいいようには見えるんですよ。そして私も実は結構完璧主義なところがあるので、ここはこだわってやりたいとか、ここができてないともう絶対に嫌だみたいな感じで結構思う部分があるんですね。全然こだわらなくて適当な部分もあるんですけど、で、まあ、留学生活っていうと英語じゃないですか。で、英語大事だな。で、英語を完璧主義に最初からすると本当に留学生活辛いです。なぜかっていうとですね、いろいろ思った節はあるんですけど、ちょっとこの英語をちょっと聞いてほしいんですね、皆さんに。ある日ですね、最近インスタグラムをちょっと見てて流れてきた英語の投稿があります。で、この人はですね、普通のネイティブとか、まあ、誰でも使うような英語と IELTS とか英検のテストの英語を比べてるものだったんですね。で、それがすごく興味深いのでちょっと聞いてください。普通のですね、ネイティブが、言う英語としてこんなことを言ってました。 Today I don't feel like doing anything。 今日マジで何もする気起きないっていう感じの英単語なんですけど、まあこれは誰でも、まあ、分かりそうな単語だな。 IELTS のテストではその同じようなこと、 Today I don't feel like doing anything っていうのをこう言うよっていうのがありました。それがですね、 I'm not willing to engage in any activities in the course of the present day って言ってですね、もう today っていう感じがもう何単語にもなんか広がってですね、難しくなってます。この分ですね、どちらも確かに留学先で、伝えようと思ったら同じように伝わるんですけど、正直言って IELTS の方使いません。使わないって言ったらちょっと語弊を生むかもしれないんですけど、普通の高校留学、もう学校に行ってホストと話して、友達と話して、先生と話してる時にこの IELTS の英語が出てくるかって全然出てこないんですよ。で、まあ留学してなかったらこう IELTS とか英検とかに出てくる例文とかあるじゃないですか。あれをちゃんと、覚えて言わないと海外の人に自分の思いって伝わらないんだって私が結構思い込んでた部分があるんですね。だから自分でその堅苦しいような部分を一個一個覚えてそれを言うみたいな。で、確かに自分の思いで伝えられてたんですけど、自分の中でもやっぱりなんか伝わってるけど自分の言いたいことが言えないみたいな感じで結構悩んでる時期があって、で、その時に、英語も最初できなかったですけど、カナダのネイティブのですね、中高生高校生と出会って、その時にもう素でいるというか、もうブロークの英語でもいいから、とりあえず自分の言いたいこと言う。例えばそこに今桜が咲いてるとします。どこも咲いてないんですけど、まだその時にもう桜という単語はチェリーブロッサムってあるじゃないですか。チェリーブロッサムしか言えなかった。 Oh, チェリーブロッサム beautiful みたいな感じで全然いいんですよ。 IELTS とかで言ったら何て言うかわからないですけど、美しいだけじゃなくて、ちょっとごめんなさい、言葉のセンスがないので、その綺麗に言う方がわからないんですけど、もうとりあえず私が何を言いたいかっていうと、その桜 is beautiful でも相手には伝わるんだって。完璧じゃなくても自分の伝えたいことが伝えれば、そのね、カナダの現地の子は桜綺麗だねって理解をしてくれたんですね。
なので皆さんが留学をして最初当初の時はです、もう本当最初の時は完璧な英語とか完璧な何かを求めなくてもいいんだということを覚えておいてほしいなと思います。で、まあ、ずっとその状況だったらあれですけど、最初はそのレベルから始めて、あ、自分が言いたいことが言えるようになってきたってなったら、ちょっと丁寧な英語の言い方を覚えようとか、単語数ボキャブラリーを増やそうとか、こう一個一個努力していけばいいと思うので、最初はもうその間違ってる間違ってないとかそういうの関係なく自分の言いたいことを言うっていう方にフォーカスしてほしいなと思います。じゃないと、なぜこれを言うかというと、私はそれが言えずにすごく自分の気持ちをこう押し殺して、いい自分でいようって結構してた部分があるので、そこで結構ストレス溜まって、泣いてたりしてたので、皆さんにはですね、そこのハードルはもう最初は低くして、渡航してもらいたいなと思います。徐々に時間をかけて、伸びていくものだと、英語力とかそういうの人間関係で良くなっていくと思うので、そういうことをですね、お伝えしたくてこの動画を撮りました。これから留学する皆さんの少しでも、心の支え、お助けになったらいいなと思います。この動画がいいなと思った方はぜひいいねボタンとチャンネル登録をお願いします。 LINE アットに登録していただくと、中高生の皆さんにはエリンから、そして保護者の皆さんには留学パパがそれぞれの個人的なご質問やご相談に無料でお答えしています。誰も教えてくれなかったあんな話こんな話を留学経験者と親の立場でお話しますね。もちろん個人情報の取り扱いには十分留意していますので、安心してメッセージください。メッセージをいただく前に一つだけお願いがあります。無料とはいえ、一人一人のお悩みや疑問に真剣にお答えしています。なので、まずは皆さんの今の状況やどんな希望を持っているのかなど聞かせてください。 Google 検索のように AI ではありませんから、いきなりおすすめの学校はとか、英語力は伸びますかみたいな質問だけだとお答えしにくいんですよね。留学パパとエリンは自分たちの長年の経験やリサーチに基づいて、専門家として誠意を持ってお答えしたいと思っていますので、ご理解くださいね。それでは次回の動画も楽しみにしててくださいね。 See you next time!